こんにちは、サグルです。本日は八王子に来ております。八王子の八王子神社、八王子という名前の由来になった神社とも言われています。では参りましょうか。八王子神社までは約800メートル。歴史ある場所を歩くといつもとは違い、感慨深い感じになったりします。この石垣も城の跡とかいろいろ考えながら、気がつけばもう半分来てました。そろそろこの辺りで八王子神社の始まりについて話していきたいと思います。京都からこの地へやってきた明行という若いお坊さんがいました。山頂の岩屋で修行を始めます。夜となると周りは漆黒の闇。修行はまだまだ続きます。闇に紛れて魔が動き出します。魔は目前まで襲ってこようとするのですが、なぜか霧となって消えてしまいます。蛇もまたとぐろを巻いてじっとしていますが、明行の匂い棒ひとたたきで消えてしまいました。魔物たちは一体何がしたいのか、明行は何か試されてるのでしょうか。朝日が明行を優しく包むと昨晩の出来事は夢のよう。その時明行の前に神様が現れたのです。我が名は五頭天王、そして友の者は八の王子たち。五頭天王は明行にねぎらいの言葉をかけ、この地にとどまるようにと告げます。こちらの話が八王子信仰の始まりとされています。そして深沢山のふもとに寺が建てられました。明行の話は都の朱雀天皇のもとへも届き、華厳菩薩の称号が与えられ、寺も五頭山寺五寺となりました。一説には八王子信仰の広がりとともにその名が根付いて土地の名になったと言われています。感慨深げに歩いてるともう9号目神社まではあと少し、早る気持ちを抑えられません。で、途中で頂上の、ここが頂上、なんかいろいろ考えながら先の階段を進んで神社へ。古い社を大きく囲うような形で現在こちらが八王子神社となります。北条氏がこの地に城を築くとき、八王子権現を城の守護神として祀ったと言われています。神社は天狗が睨みを聞かせています。そもそも五頭天王とはどういった神様なんでしょうか。出自不明な神様と言われ、様々な神と同一神されています。庶民将来の知能はくぐりの神様、陰陽道の神様、そしてスサノオ。
いかがでしたか、八王子神社。結局本丸の上まで上がってきてしまいました。お城の話はまた別の機会にさせていただきたいと思います。それではまたどこかで。サグルでした。さあ帰るか。